今日はね、入門ブラックこれで無料引き分けで交換しました。今週はね、定期は健康診断ね、行ってきました。で、スカイセブンでね、スーパーペペクボンでね、サンドイッチ食事と、フォーコンペイでね、もうスーパーペペクボンね。そう、ペトクボンが考えていたんですがね、スクリーンショットの組み込みはショートブログだけにしてね、3日間のブログはね、3日間のブログを読み取って書き出していけないと困るんで、ね、全然6日中4日の達成と、あ、7日中5日の達成は今日でね、もう一日で何か買っていいことにするんでね。で、1650円ぐらいかなんかね、1000日残しね。あとは、あとはね、羽ばたくヒーローのアップだけど、M2 アップとかで比べてたりね、してるところはそんなちゃんと打ってないんですが、ビリング見ながらソニックレーシングね、合間にね、M2 アップとかで比べてたりしてるシーンやね、ソニックのね、ソニック最中とか Apple TV 放棄でね、ソニックにこだわってるわけじゃないんですけども、できないところステージクリアしたのやね、M2 iPad Pro バイブ、あ、テレビから出てるのになんか、バイオハザード、これは違う時かな。前か。あとはね、デッド&セルやね。iPhone でも買ったゲームはね、iPhone でアップだけでこうね、ダウンロードしたゲームはね、2D レトロアクションのね、それもね、珍しくね、紹介してます。ウォーキング経過ね。全体映画を撮影してあげる振り込みに iPhone 14 Pro 4K にゲーム普通に負けてこないと、M2 iPad Pro の方がね、入らなかったことで、特有条件に間違えて、じゃあ、ウェルシェルね、190人お得なハープ買いましたね。では、じゃあね、プロバスケ B リーグで、ね、バスケットライブ寝ながら見るために iPad の外部ディスプレイにテレビを使ってね、8時の実家思いです。こちら M2 iPad Pro 外部ディスプレイにね、テレビなんでね、バイオザードビレッジプレイしました。ヒントがつかれましたね。iPad でボディグラムね。M2 でね。体重全速定ね、同じですが、1キロぐらい減った後なんでね。体重骨格筋率80キロで、そんな 35% 違いです。Apple TV 保険で Apple TV プラスゴジラが出てくるね。モナー君なんかは、ね、見てまーす。これがです。侍ジャパンね、思い逃してね、西武ライオンズと2年目サワーの隅田君のね、韓国戦先発試合を見てまーす。それ序盤回答です。どっかも知ってんだね。こちら、Apple TV 保険でソニックザ・ヘッジを送ってね、前進めた以上の、以外以上のところまで進めましたね。西武、あれでしたね。で、スーパーにはね、コントローラーつないでね、絶対差し進めてたんですがね、結構また戻りましたね。こちらセブンカフェですね。30引きクーポンです。ウォーキングです。45分目安です。クリスプファースト京都駅が、あーね、侍ジャパンの今井達也ね、西武ライオンズで甲子園に出場してね、1回押せます。最高150キロ。ロシア軍が合わせて20機の無人機で各地に攻撃を仕掛け、このうち15機を撃墜したと発表。侍ジャパンね、24歳以下基本の代表ね、アジちゃん優勝でーす。西武ライオンズね、大卒2年目星子がね、ここで代打はと思ったらね、あ、ギザは多かったなと思ったらね、見事に決めて勝ち越しを呼んでくれましたね。巨人の門脇選手サヨナラタイムにね、盛り上がるだろうね。こちら健康診断後、ちょっと平常値ですよ。メタボがちょっと気になりますね。チャイトリーから、スイーツキンタイマゴサンド、クセメイズのスーパーペイペイクーポンでした。こちら、フォーコンペイのスーパーペイペイクーポンで健康診断のから、ケチャツはね、平常値でしたね。メタボ1000値いっぱいありますね。こちら、ウェルシア、ペイトク還元とね、お得なホップですね。月曜日、ウェルシアアプリからね、ペイペイ 1% 増量。じゃあ、今のコーヒーの。こちら外でね、コーヒーでも NHK プラスとね、アップルTV プラス久々外で見ましたね。
iPad 50 Pro の回線がね、こっち M2 iPad Pro プロ外部ディスプレイですけど、ソニックレーシングアップだけどね、バスケットライブ掛け版持ってました。こちらアップルアーケードのね、デッドアンセルね、面白いアクションゲームね、ちょっと今手間取ってますが、普通にそこに来たらそこそこ進みました。こちらね、アップルアーケードダウンウェルプラスね、2D アクションゲーム、結構ね、懐かしいグラフィックだったんで、ちょっとプレイしてみました。もう、ほどほど面白いです。いやー、ウォーキングでーす。別件何か刺さった時は、G&アカバーセットです。14でコーヒーでね、ペーペー飲んだからね、普通に使われてますね。